5月1日、今日開幕しましたボートレース唐津6日間シリーズモーニングレース朝どき唐津日本財団会長杯ゴールデンウィーク特選。初日の熱戦もいよいよ最終カードを迎えました。本日も最後までのご声援誠にありがとうございます。お待ちかねドリーム第12レースの開始です。メンバーは1号艇峰竜太、2号艇古賀茂樹、3号艇三所高春、4号艇山田浩二、5号艇森永純、6号艇上野慎之介、以上のメンバーです。1房さん4号6枠なりの待機となっています。1号艇の峰竜太、65周年は優勝コース逃しましたが優出し健闘しました。今日の前半8レースは4カドまくり一撃でした。2号艇の古賀茂樹、前半4レース文句なしの逃げです。このレースは5選手が前半レースで1着を取っていまして、次の3号艇の三所1着を逃しましたが、4コースからスッと鋭いいい差しで2着でした。その3号艇の三所は3コードです。4号艇の山田浩二、2レースは2コースからバッチリ差しが入っていい1周2マークの逃げでした。そして5号艇の森永純、6レースは3コースからのまくり出し、そして6号艇の上野は前半2コースから差して1着です。進入はインコースから1番2番3番4番5番6番でスタートしました第12レースのドリームです。6号艇が少し遅れた格好です。1周1マークに向かってまずは1号艇の峰が回る、3号艇の三所が握ってくる、そして後から懐をくるっと回った2号艇の古賀と4号艇の山田浩二の差し、先頭は陰線を押し切った1号艇の峰竜太、スタートは前提正常でした。しっかりと逃げて1号艇の峰、まくった3号艇の三所2番手、懐は4号艇の山田、一周2マーク1号艇の峰、2番手は3号艇の三所高春が握って回って2番手リードを取っていきます。単独の2番手に3号艇の三所高春、3番手は水が入ってきて4号艇の山田浩二、レースはこれから2周目です。2周1マーク、トップは1号艇の峰竜太、2番手は3号艇の三所高春、3番手4号艇の山田浩二と回りまして向こう上面へ、上位の3艇1番3番4番です。後方は早くも大きな水あきで2号艇の古賀茂樹、6号艇の上野慎之介、最後方に5号艇の森永純です。2周2番からホーム側スピードを持って回ってくる1号艇の峰、2番手は3号艇の三所、3番手は4号艇の山田、先頭から1、3、4、レースはこれから最終周回です。インから先前そのまま一気に振り切ってきました1号艇の峰竜太、今日の前半は4コース角からまくって見事連勝ゴールとなっていきそうです。そして2番手が3号艇の三所高春、3コース角としてまくっていっての2番手、3番手に4号艇の山田浩二、上位の3艇1番3番4番です。この3連単のオッズ1、3、4は1番人気の 7.3倍、後方は2号艇の古賀、6号艇の上野、最後方に5号艇の森永、ラストコーナー1、3、4と折り返し、ドリーム第12レース間もなくゴール、先頭1番ゴールイン、3番ゴールイン、4番ゴールイン、2番ゴールイン、6番ゴールイン、ラスト5番ゴールインです。